ああ、うっさいな。おや、ビルス様、お目覚めですか？たく眠れないだろいや、ビルス様。はははっしゃやっべえ、今のはさすがに油断してたぞ。ああ、まったく気の許せん野郎だ。今回はやり直さなくて済みましたか？あ